にちは。今日はドック入りのためやってきた東京九州フェリーのそれいゆです。ドックに並行するタグボートが待機していますね。この船の進水式では小柳ルミ子さんが試行切断を担当したそうです。2021年7月1日、北九州発便より横須賀から北九州航路に就航しました。船名は北九州市の花であるひまわりに由来し、憧れの花言葉から船旅の魅力を引き出す思いも込められています。
入りました。最後までご覧いただきありがとうございました。